12日、漫才コンビと水が MBS のせやねん。部に出演し、現ジャングルポケットの政党の問題について演技した。この出来事は、業界に大きな悪夢を呼んでいるため、富水はその複雑な状況を掘り下げることになった。系統の書類送検や基本工業からの契約解除は、彼自身のキャリアのみならず、周囲の仲間たちにも影響を与えている。富水愛は対等の話せじしい経理に触れつつ、彼が得たはずの未来に思いを馳せ、12億さてたようなものだと語った。ここで彼は、ケイトウが目指していた頂点を使ったという意味を強調した。一方、富水館はケイトウの成功を成し遂げた背景に、競馬好きの趣味があったことを思い起こし、成功の道のりの悔しさを思想した。ケイトウの問題は、漫才界全体にも影響を及ぼす。富水は、芸人の矜持とされたロケバスの問題にも触れ、その秘密基地が課されてはいけないとの思いを口にした。彼らは舞台裏で経験する様々な思いを共有し、漫才に取り組む真剣な姿勢を示した。残されたジャンポケのメンバーは新たなスタートを切り、漫才の原木を続けている。この新たな鍵はコンビとしての番を深め、観客を楽しませるための挑戦だ。対等の不祥事がもたらした課題を乗り越え、彼らが新たな一歩を踏み出せることを期待している。結局、漫才はただのエンターテインメントではない。富水の言葉だからは、中神や観客への責任感、そして舞台裏に伏せむ人間ドラマの重要性が突き釣りになっている。今後、彼らがどのようにこの問題を乗り越え、次のステージに進むかが注目されている。